もう敷島を当てにはできないな。敷島の幹部たちは先生の死に困惑している。私では子供扱いされ騎兵計画を主導できまい、今後は敷島が勝手に方針を決めてしまうだろう。先生、なぜ先生が。あやめ公園に行ってもらえますか。早かったわね、コウト君。警察で遺体を確認してきました。森村先生本人で間違いありません。そうなの。あまりショックではなさそうですね。森村千尋はここに無事でいるから。なるほど。それで警察はなんて。死因は腹部の銃創、体内から弾は発見できていません。犯行に使われたのがこの年代の銃ではないからでしょう。死亡推定時刻は19時頃、先生が短髪の学生とどこかへ急ぐ姿を現場付近で通行人が目撃しています。目撃者がいたの。この時代の警察もなかなかね。森村先生と面識がある人物で、学生服を着た短髪の男、関ヶ原 A だ。先生を監視していたドローンから何か分かりませんか。タイミングの悪いことに監視から外れていたわ。政府機関の動きを調べていたから。そうですか。あなたは誰が犯人だと考えてる。目撃証言は関ヶ原 A と一致します。関ヶ原 A は記憶障害の症状が出ていた。彼だとすればそれらしい容疑者ね。わざわざ連れ出しているのが気になります。殺す気なら人目は避けるはず。その気はなかったが、ついということも。彼は思い詰めるタイプですが、衝動的に撃つほど愚かではありません。じゃあ他に誰が。あなたが番号で呼ぶ彼。普通に考えれば容疑者として名が上がる存在です。適合者全員を犠牲にしようとした、未だ野放しの危険な存在だ。追い詰められた意識だけの426が何を考えているかは見当もつかない。426は手段として殺人も厭わない。飯田さんがいれば犯人だと断言するでしょうね。私が426を撃ち殺すまでこっちで新たに4人が犠牲になってる。ドロイドとなって復活した彼が報復として私を始末したとすれば、動機としてはしっくりくる。森村先生、一つ質問があります。何かしら。426に対して特別な感情を抱いていましたか。特別。彼は私に理解のある大事な友人だった。今はそうではないようだけど、突然どうして。それはおかしい。18番、いや玉尾さんの話では、私もうすうす感じていた先生の思いは玉尾さんの相談で確信に変わった。ゴート君、急
に呼び出してごめんなさい。ちょっと協力してほしくて。何かあったのですか？森村さんが十郎君に426の記憶を映しているのが分かって。 426？ 逃げたドロイドの？それとは別、転移の時に保存された記憶データからよ。つまり重労でもう一人426を作ろうと。なんとか説得して、私の方で重労君の治療をしているのだけど、まだ諦めていないみたい。なぜ426を？私ずっと彼女の相談に乗っていたから気持ちは分からなくないけど、森村さんは彼を愛している。426を、幼い頃からずっと。それで彼を人間に戻したがっている。だが危険人物だ。先生も知ってる話ではね。彼女自身は見ていない。それに彼を手にかけたことで罪悪感に苛まれている。森村さんを見張って、十郎君には近づけないで。頭に入れておきます。お願いね。426が二人なんてゾッとするわ。やはり先生には思っている人が。記憶を失った泉十郎を先生は426に変えようとしていた。その理由はおそらく恋愛感情によるものだ。私が彼を？まさか。あの森村千尋は記憶操作をされている。あなたもそう言っていたじゃない。森村先生と井田さんとは別に、16年前にこちらへ逃れてきた4人。私が先生の手伝いを始めた頃にはすでに彼らは肉体を失い、セクターゼロの転移データをもとに意識のみ再現された AI だった。彼らが肉体を失った原因は426による暗殺だと私も井田さんから聞かされた。しかし真実は違う。16番の話では先生も知っているはずだが、16番騎兵を制御する彼女が森村先生に真実を伝えた時のことを私に語ってくれている。それどういうこと？もう一度言って。防衛が失敗した後、話し合っていた通り私たちが脱出のためにゲートへ。だけど転移中に爆発があった。おそらく移動に使った98式が攻撃されたんだわ。私が最後に覚えてるのはそれだけ。あなたたちのデータが一部破損していたのは426の破壊工作ではなく、それが原因。データ化が完全でないため再生されなかったんだわ。あなたたちはこっちに来ていなかった。井田君、あなたは彼が4人を殺したと、そう言ったわね。彼の破壊工作だとも。奴ならやりかねない。出任せだったの？皆殺しにしようとした過去は事実だ。放っておけばこっちで同じことをする。君が奴を仕留めたのは正しい行動だ。そんな。それじゃ私彼を。作戦
先ほど先生は426による新たな4人の犠牲者の話をされた。本当に覚えていませんか？何を？おそらくあなたは私がまとめた過去の資料を見たのでしょう。あれは昔まとめたもので、井田さんの証言がそのまま書かれている。つまり誤りです。そう、こんな体になったのだから記憶の混乱は多少あるわ。私が森村先生の記憶が操作されていると、そう疑ったのには理由があります。記録ですよ。記録？あなたが森村先生ならご存知のはずだ。あなたが生まれる2年前、井田さんが426から引き出した情報で、その存在が明らかになった記録を。記録というのは426の解析で中枢のデータから見つかった2188年の記録映像です。その記録に私がアクセスしたのを知り、先生の態度が急変します。記録を全て消去されました。なぜ消したか教えてもらえませんか？さあ、覚えてないわ。森村先生が426に操作されたと私が思ったのは、ある記録を見たからです。泉十郎が森村千尋に記憶のダウンロードを施しているという報告の記録でした。私に不都合な記録を見られた先生は記録を消去した、そう考えたのです。発端はあなたを作った適合者実験だ。先生の映像とあなたの言葉で私はすっかり判断を誤ってしまった。あなたを先生だと思い込んでいた。最初からあなたはあなたとして生まれた。私が森村千尋ではないとでも？私が森村千尋の複製でないなら私は誰だというの？あなたは森村千尋です。当たり前でしょ。いいえ、先生ではなく森村千尋博士。2188年の四季島の宇宙計画、その中心人物だ。